いや、いい加減にしろー、おい、ふざけんな、いい加減にしろ、ちくしょう、もう大激怒ですよ、大激怒ですよ、ふざけんな。この怒りはね、先々週以来ぐらいじゃねえかな。もうほんとこれ大激怒なんですよ、ね、え、何をそんなに怒ってるのかって話ですか。いや、もう先日ですよね、何気なくこうやってたんですよ、こうやってこうやってさ、ふうみたいな感じ、ちょっとちょいカッコつけるぐらいの感じでね、ふうみたいな感じで、で何気なくこうやってた手を匂い嗅いだんでね、ってしたら、くそくそ、え、くそ、びっくりした、くそ、何くせえと思って、嘘と思って、何こんな臭いのと思って、で自分のその臭くなるまでの一連の行動を思い出してみたんだけど、臭くなる理由ってもうここ触ってたしかないんだよね。えみたいな、え、これ、え、ここが臭いのみたいな感じで触ってみて、こうやって触ってみてってやったら、くそ、臭いのさ、もう今もくせえんだよね。何これはぁと思って、もうブチギレ、え、何くせえと思って、臭い、小鼻臭いんだよ、これ、何この、なんでここ臭くなってんの、俺びっくりしたわ、いつからいつからなの、これこの匂い、ここから常に出てんの、え、びっくりしちゃって、俺この状態だったら女の子とチスすることもできねえよなこの臭びっくりした、何なんだろう思ってびっくりしちゃって、でググったんだよ、え、何これ、小鼻臭いとかね、ググったって、俺自分の小鼻の匂いね、自分の小鼻の匂いに腹立って、くせえなこれと思ってググってみたんで、そしたらなんかこっからうんこの匂いがするって書いてる書いてあって、え、何なのと、俺こっからうんこの匂い出てんの、出てるわけねえだろ、ここは鼻ですから、うんこだの匂いするわけねえじゃんって、もう一回触って嗅いだら、うんこの匂いじゃねえかこれえ、何なの、え、腹立つ、これ何、ここ何、鼻、小鼻かと思ったら、ここ肛門だったの俺ここが肛門だったの、どうも皆さんこんにちは、刑事チャンネルですとか言って、ここに肛門出した状態で俺何これ動画今まで撮ってたの、チャンネルバンされるだろそれこんなとこに肛門つけてたらよ、え、っていう、まあでもうくせえんだよ、もう何なんだよと思って、なんかいろいろ調べたら、ここになんかいろいろ詰まってんだって、その詰まってんだって、何角質だか分かんないんだけど、そういうのがで草なるんじゃないかみたいなこと書いてあって、嘘やろと思って、みんなもちょっとさはいはいはい、男性諸君、大男性諸君、皆さんもうちょっとここ触って、一回触るだけじゃないよ、もうちょっとゴシゴシゴシって触ってみて、こうやってゴシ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 って触って嗅いでみてください。はいはい、臭かった人いる、嘘だ、いるでしょ、絶対いるでしょうに、いやこれ最悪あれだよ、さあ、ちょ待ってよとか言って、キムタクとかも臭い可能性あるからねいやごめんすいません、キムタクさんは臭くないです、きっときっとね、いやすげえケアしてるから、ケアしてるからね、俺らノーケアだもん、まだ言っても顔は洗ってるよ、ちゃんと洗顔してるよ、そこははい勘違いしてほしくない、どうせ顔洗ってねえなこいつ、違う違う、ノーノー、ものすごいホイップな泡で、もう何その洗顔ネットとか使って、もう泡でやってんだよね、それが悪かったか、なんかしっかりゴシゴシ洗った方が良かったんかな、わかんないけど、とにかくいやもうくせえのさ、でなんかね、ここと耳の裏も臭くなるみたいになって、うわ耳の裏か、まあそれはよく聞くなと思って、うわー臭くない耳の裏せえ、いや俺でもなんだったらここよりもこっちの方が良かった、こっちの方がアウトじゃん、だってさ、もうキスするとき臭いやろよ、キスするとき女の子、この人うんこの匂いするって思われたら嫌だね、嫌だじゃないね、え、一刻も早くこれ直したいんだよね、うん、まあ、一刻も早く直したからといってチスするシチュエーションがあるかって言われたら話は別だが、別かもしれないけど、これなんとかしたいということで、とりあえずみんなもやった、みんなも嗅いだね、嗅いだ、一緒になんとかしよう、一つはね、これで角質落とすから俺、メンズビオレ鼻のやつね、これなんか取れるやつあるでしょ、これしっかりやってその後に、ファンケルうるおいクレンジング、なんかねクレンジングで洗うといいみたいに言われてて、でこれ買ってきた、なクレンジングなら何でもいいなと思って、とりあえずなんかこれ買ってきた、ファンケル聞いたことあるやつだから、ファンケルいいんじゃないか、ただねクレンジングオイルはやりすぎるとなんか良くない、男性は別に化粧とか毎日するわけじゃないからっていう風には書いてあった、
で、ちょっとその辺気をつけたいなと。いや、気をつけるも何も、もううんこの匂いしてんだから俺鼻から。気をつけ、これ以上気をつけようがないんだよ。これ以上気をつけようが。だから、まあ、とりあえず今一回これで、鼻の穴の、角栓って読むの？角栓、取る。ね、うん、古くなったやつを。ね、普通の洗顔だけではもう上がらん、洗えなくなったやつらがいるわけでしょ。週1回がご使用の目安です。乾いた手で袋からパックを取り出して、まあまあ、ね、いやこんなのやるの俺いつぶりだろう。すげえ昔やったことあるね。どうやんだよ。まあまあなんとなくわかる。とりあえずこれフィルム剥がして貼りゃいいんでしょね。ああ小鼻、特に小鼻頼むって、マジ頼むって。これで治らんかったら俺もうどうしたらいいの。病院病院か。でも何これ、どうすんのこれ。使い方わからん俺、こんな適当にやったけど。あ、鼻を水で濡らすってか。ごめんちょっとこれやり直していい。これは無駄になった。鼻を水でまんべんなく濡らして、濡れた手でをよく拭いてツルツルした面を肌に貼り、 OK。 ちょっと待ってやってくるわ。はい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 、来ましたね。で何、あのねあのなんかここちょっとあんまりね動かせない。あんまり動かすと剥がれちゃう感じがあるからね、あんまり表情豊かにできません。本当はめっちゃ笑いたい悔しい、クソ笑いたいじゃない、泣きたいよ。鼻からうんこの匂いしてみそう。泣くしかねえだろ。泣くか笑うかどっちかだね。10分から15分春、秋、冬は約5分から10分。まあ10分ぐらいでいいか。10分ぐらいやって、剥がすということですね。こんなことになってるとはね、まさかね。デスストランディング楽しいじゃねえんだよ、バカ野郎。バカ野郎っつってね。デススト楽しいとか言いながら俺ここに肛門つけてたんだよ。だ人類初だじゃないかな。ね。顔に肛門をつけて YouTube やってる。いや、そんなことないはず。はい、おじさん YouTuber 結構いると思うんですけども、はい、あなたは鼻の、小鼻の匂い大丈夫ですかね、皆さん、ぜひチェックしてください。ね、そんなわけで、ちょっと、ま、時間経つまでこのままダラダラ喋っててもしゃあないから、ちょっと時間飛ばしましょう。ドン！はい。これなんかね、乾かしすぎたら良くないって書いてあって、もう結構カチカチになっちゃってるの。ふざけてイエーイって思いっきり剥がそうと思ったけど、それもダメだよって書いてあったから、ちょっとゆっくり剥がすわ。あー結構痛いな。でもね、これだけやっぱり張りつかさってると、俺のね、何角栓、しっかり取れるでしょ。ね。あー、すごい。そう、匂いの元たちを完全シャットアウト。うん。いや、なんかさ、もっとすごいビャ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 ってなるイメージだったんだけど、なんかそんな取れてねえな。まあ、ちょっとはあるけどな。いや、なんか思ってたよりもっとなんかあるじゃん。もっとあるじゃん。ここにこうやって見えてるみたいなね。これぐらいいくかな思ったら、なんかそうでもねえんだよな。見る？いや、見たくないよね。いや、見たくないよね。いや、大丈夫。でも、俺この後、ちょっとクレンジング使って、洗ってくるから。ちょっと待ってて。というわけで、おじさんの初めてのクレンジングです。はい、ちょっと、なんか腹立つ絵面ですけれども、皆さん我慢してください。何？くるくるしてんじゃねえ。くるくるしてんじゃねえよお前。で、はばさ、はいはい、ぬるま湯で流してますね。はい、おじさん初めてのクレーニング無事成功ということなんですよね。で、この後何するか、もう洗顔ですよね。おじさんの洗顔、腹立つ、すげえ泡立ててる、腹立つ、もうホイップ、おじさんのホイップクリーム、腹立つけど少し我慢してください。はい、しっかり鼻周りね、耳の裏はね、こうやってしっかり洗ってますね。意識して臭くならないように、はいはい、流してますね。おじさんの洗顔、腹立つけれども我慢してください。ふう、さっぱり。いや、これでね、どうなるかっていうところですよね。あ、何、もう終わりじゃないの。何、あ、おじさんの化粧水、おじさんの化粧水してんじゃねえよ、腹立つな。何なんだ、パンパンパンじゃねえんだよ、バカ野郎お前、バカか。ふう、はあ、いや、あのね、
普通に洗顔した時となんかちょっと結構違う。わかんないんだけど、ツルツルださ、ここね。いやでも、ちょ待って、違うんだよね。あのね、毎回そうなんだけど、こう洗顔したらまあ一応匂いはないのさ、匂いはなくなるのさ。で何時間かしたらまたね、臭っなってんのね。それがね、あるから、ちょっとまだ数時間、何時間か経ってからちょっと匂い嗅いでみますから。いやでもこれ、俺やってから思ったんだけど、これじゃあさ、毛穴すっきりパックが効いたのか、そのクレンジングが効いたのか、どっちか分かんねえな。どっちか分かんねえ。まあいい、まあいいね、背に腹変えられないんだよ、両方やろうよ、どっちか分かんねえんだったら。やり続ければいいんだよ、ね、これでもし改善するんだね。改善しないんだったら俺どうしたらいい。改善しなかったらどうしよう。まあまあまあ、それはまあ何時間か経ってからのお楽しみだな。ゲームやるか。ゲームやるわ。はい、来ました来ました。ね、先ほどまあ顔を洗ってから数時間が経ちました。ゲーム 2,3 時間遊んで飯食いました。しかも飯ね、今日キムチ鍋食べたから、もうね、ダックダック。ほら、なんか顔テカテカしてるでしょ。なんかわかんないけどね、もう汗だくになりつつ、でその後動画の編集とかもして、だからまあ多分 5,6 時間経ってるんですよ。でいつもだったら、いつもだったらもう草なってるんですよ、俺の鼻の小鼻は。びっくりするほど臭くなってる時間帯なんだけど、果たしてね、はい、毛穴パックやりました、クレンジングやりました。で今どうなってるのかっていうのは、ほら俺もまだ分かんない、書いてないからドキドキしてる。いやこれ治ってなかったらどうすんの、マジで。どうすんの。いや家具から今確認するから。なんなんこの絵面。いやでも結構ネトネトしてるわ、やっぱりいろいろ書いちゃったから。汗臭くない、臭くない、イエーイイエーイイエーイ、臭くない。さっき皆さんもやってみてって言って臭かった人いるでしょ、何人かはね、10人に7人ぐらいはいるはずなんだよね。安心して、どっちかどっちかでなんとかなるから、悪いは両方やって、クレンジングはこれが良かったのかどうか全く分かんないけど、クレンジングでこれでね、角栓みたいなやつ取って、クレンジングやして、洗ってみて、マジで全然いける、いける、希望を持っていこうぜ、笑顔で。おっさんになったって怖くない、いくらでも乗り越えられる、大丈夫。あ、こっちくせ、こっちくそ、こっちくせ。